はい、今日も京都てニトリです。はい、全然終わってません。家の片付け終わってません。何センチか覚えてねえ俺、高さ。何を買うんですか？押し入れの服が山積みになってるだけだから。豚のスタンプが来たかと思ったから。最近俺を豚呼ばわりするから。そう、家でも、うん、家でねって言ったら豚ちゃんかよって言われる。弟から、うん、私もでもブータちゃんって言うじゃん。もう無視するよね。ブータちゃん46 78ってことは、これ2つとこれ1個でいけるわ。え、これめっちゃいいじゃん。めっちゃ奥行きあるじゃんこれ。めっちゃいいじゃん。これ求めてたわ俺は。ワイドじゃないやつは何センチだっけ？これだけでやっていけそう。え、全然いけると思う俺。おー、すげえ。じゃあそれで。ちょっと家開けてよ。いや、ちょっとご飯食べてみたい。え、そうなん？いや、それ知らなかったわ。双子の妹と電話中です。あ、いいよいいよ。え、決めていいよ。そんなことない、そんなことない。まあ、あるとしたら蜜があるぐらいだけど。何？99円で3つ入ってる、よくない？いいね。1ヶ月に1回ぐらいやっぱさ、買えるからさ。うん、ちょうどいいくない？全部それ箱買い買っとけよ、箱で。そんな欲しいから。何日分買うの？市役所、市役所行かないと、うん、市役所、レッツゴー。上に参ります。うわ、無理。ファーク。お忙しいっすね今日。いや、お忙しいよ本当に。休みね、やっぱ有効活用しないといけないもんね。あー、あれも郵便局も行かないと。あー、罰金ね。違反金を払いに。なんかもうあんま納得いってないけどね俺は。あれはなんか一時停止不停止で、まあ、最近捕まったんですけれども、 その場で捕まったわけじゃなくて、ちょっと先行ったところから警察がなんかうろちょろ俺の後ろついてきて、で信号止まったところで、まあ、止まってたけど。止まってたけどっておかしい、ね、言ってたのよ。止まってたけど停止線では止まってなかったから違反ですって言われて、俺はっと思って、こんな捕まり方あるんと思って、しかもどこでみたいな、うんうん、結構一時停止あるところ走ってたから、うん、なんとなくは予想はついてたけど、結構気をつけてたからね俺。前も一時停止不停止で捕まったから、うん、念音には念音入れて結構気をつけてたわけよ。そしたら止まってたけど停止線よりちょっと前で止まったから違反です、ちょっと右行ったところで止まってくださいとか言って言われて、はぁと思って。もう止まってたけどな。いや、いらっしゃい本当に。お金だけだったらいいけど点数2点も引かれんな、本当やね。またなんか講習受けなくちゃいけない。カナダはそういうのなかったからいいやな。罰金さえ払えばいい、金さえ払えばよかったから。保険とかはあったけど、なんかもう思い出すだけでちょっと悔しいわ。これからも安全運転に気をつけていきましょう。本当よ、うん。先ほど買ったニトリのケースを返品しに行くことになりました。なぜなら入らなかったんですよ。で、SML にする予定なので LLS を買ってるので、 L1 つを M に変えればいいってことなんですが、
なぜか知らないけどこの人2つ持ってきてます。どうしてですか？うるさい1個でいいよ。うるさい、止まれ少し止まれ。今ニトリの返品に向かっておりますが、おそらく今アキさんは眠いと思います。眠くないよ別に。お、珍しい。眠くないよ。アイス食べたい。アイス食いたい。アイス買おう。無事に交換できましたね。お手数おかけしました。ありがとうございます。はい、アイスを食べに来たんですが見事に休業中でございます。でれーん。休業中？うちらとことん運ないね、この前のクレープ屋さん。ほんとだよ。なんか絶対あれだな、できないな。アイスクリーム買いに来ましたよ。あ、ピスタチオある。ピスタチオ美味しいかな。ピスタチオです、僕。でれん、焼肉ホルモン丸み丸味にやってきましたよ。私の家族たちとご飯を食べることになってますので行ってきます。これがおすすめらしいです。上タン塩、上タン塩食べよう。すごい、タン塩だけでもなんか4種類。タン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 絶対食いすぎじゃない？メッコラあるよ。 Remember the メッコラ？メッコラ唯一炭酸でママが許してくれてたうちらの好きだったドリンクね。今注文してます。注文してます。いや、おすすめの調理で、僕の弟がこういうのは四川人切ってやってくれます。頼りになるね。でしょでしょ。お兄ちゃんも運転係だもんね。僕は運転係だな。失礼しました。今日はスペースタイプ。上カルビ、わさび醤油。 LINE のアイコンまで変わってたし、おいしい。うまいね。あ、食べた食べた。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかったですか？美味しかったです。すごいタン柔らかくてめっちゃ美味しかった。落ち着いて。なんだよなんだよ。美味しかった美味しかった。うっせ。なんだよ。